いや、カップル多くね？皆さんこんにちは、マリアです。ということで今回は名探偵コナンに登場するキャラたちの恋愛状況をご紹介します。名探偵コナンは推理系、ミステリー系の漫画ですが、案外ラブコメ要素が多くてびっくりする時があります。今回は結婚している既婚組から、まだ付き合ってないんかいという伏兵組についてまとめていこうと思います。皆さんのお気に入りのカップルは誰ですか？それでは早速行きましょう。まず最初はもちろん工藤新一と毛利蘭です。幼馴染で同級生という好条件カップルですが、実は付き合うまでリアル20年以上かかっています。初期段階からお互いに意識はしていたようですが、大きく進展したのは単行本71巻どんどん編。この話の中で新一は、好きな女の心を正確に読み取るなんてことはな、と蘭に告白しています。そして単行本95巻京都修学旅行編、この話の後に新一と蘭は正式に付き合うこととなります。正直コナンを語る上でこの二人の恋愛模様は語らずにはいられませんよね。次はこちら、服部平次と遠山和葉です。この二人も新一蘭同様幼馴染で同級生ですが、単行本101巻が発売した今日でさえまだ付き合えてはいません。ですが両思いであることは明白でしょう。映画からくれないのラブレターにて登場した大岡もみじは和葉の恋敵として服部を三角関係へと誘います。最新話では服部ともみじが急接近したりと、今注目のカップルで間違いないでしょう。次はこちら、鈴木園子と京極誠です。映画根性のフィストにて爆発的な人気を獲得したお二人ですが、財閥のお嬢様と実質無敗の武道家という最強カップル、特に覚醒中の京極誠、髪を下ろした鈴木園子の可愛さは多くのコナンファンに衝撃を与えました。このブロック最後はこちら、黒羽海斗と中森青子です。黒羽海斗こと海斗キッドは青山先生の作品マジック海斗の主人公であり、名探偵コナンの世界にも積極的に登場しています。実はキッドの好敵手中森警部の娘であり、幼馴染の中森青子とは同級生です。新一と蘭と同じような状況の二人ですが、付き合ってはいません。怪盗キッドについてはまた動画にしていきたいと思います。まず注目されるのは佐藤刑事と高木刑事で間違いないでしょう。現在公開中のハロウィンの花嫁ではメインを飾るお二人ですが、この二人が付き合うまでにかなり色々なことがありました。特に紹介しないといけない人物は松田迅平でしょう。このシーンは最高でしたね。松田迅平については別動画でご紹介してますので、ぜひそちらをご参照ください。次はこちら、萩原千早と横溝忠吾です。千早は萩原健二の姉であり、松田迅平の初恋の相手です。直近のコナン本誌では、二人がいい感じでした。果たしてこの二人は進展するのでしょうか。次はこちら、伊達渡とナタリー車です。警察学校組唯一のカップルである二人は、婚約を控えていました。伊達渡は交通事故で殉職。その後を追うようにナタリーさんも亡くなっています。伊達さんは幸せになってほしかったな。次はこちら、千葉和信と三池苗子です。単行本71巻、二人は幼馴染でしたが、三池の転校がきっかけで接点がなくなります。その後警察官になった二人は何度か二人っきりになりますが、千葉刑事は気づくことができません。単行本95巻、事件に巻き込まれ拉致された三池を見事助け出した千葉刑事は、信号待ちの光景によって三池の存在に気がつきます。正直千葉刑事が羨ましい。次はこちら、白鳥忍三郎と小林先生です。白鳥警部は幼い頃万引きの現場で出会った勇敢な女の子が佐藤刑事に似ているということで運命の人として勘違いしていました。そんな白鳥警部の恋愛が進展したのは単行本66巻、桜の飾り物によって白鳥警部は小林先生が自分の初恋の人だと気がつきます。今では相思相愛の素敵な二人です。次はこちら、
めぐれ警部とめぐれみどりです。単行本28巻。めぐれ警部の頭の傷に関する過去の事件。当時高校生の奥さんは踊り役として登場。この話のめぐれ警部はめちゃくちゃかっこいいです。次はこちら、大和勘介と上原優衣です。長野県警所属のお二人は幼馴染という関係性です。実は上原優衣は一度結婚しています。しかしその時の夫が亡くなり刑事として戻ってきました。ナンヤ・カズハと恋愛の話をするほどで、コナンの世界でも注目のお二人ですね。次はこちら、宮本由美と羽田秀吉です。映画ヒーローの弾丸でも二人揃っての登場シーンがありましたが、この二人も一度別れているほどいろいろありました。お互い由美たん、秀吉と呼び合うほどの中で、見てて飽きないカップルだと思います。次はこちら、赤井秀一と宮野明美です。赤井秀一は黒の組織潜入のために灰原の姉である宮野志保に接近、そして恋人関係になります。実は同僚のジョディとは恋人関係であった赤井秀一は、二人の女を同時に愛せるほど器用な性分じゃないんでねと言って別れます。恋愛にも性格が出る赤井さん、かっこいい。このブロック最後はこちら、安室徹とあずささんです。交際はしていないみたいですが、安室さんとあずささんのカップリングはイメージできますよね。正直めちゃくちゃお似合いです。ここからは登場キャラの両親たち、カップルというより夫婦の皆様方をご紹介します。まずは蘭の両親、毛利小五郎と木崎恵里夫婦です。別居中のお二人ですが、お互いのことは誰よりも知っているラブラブな二人。単行本93巻、恵里の裸を見ていいのはこの世界で唯一俺だけだというセリフはもはや伝説です。かっこよすぎません？次はこちら、新一の両親、工藤優作と工藤由紀子です。実は工藤由紀子と木崎恵里、そして小五郎は同じ高校の同級生なんですよね。それはいいとして、世界屈指の推理小説家であり、作中最高クラスの推理力、演技力と変装術を兼ね備えた美女というマジで最強の夫婦になります。次はこちら、平次の両親、服部平蔵と服部静香です。大阪府警本部長という顔を持つ平蔵と、刑事のことが大好きな静香というお二人です。あまり多くは出てきませんが、案外ラブラブなのかもしれません。次はこちら、その子の両親、鈴木史郎と鈴木智子です。性格的には真反対のお二人ですが、財閥の二人であるだけの力はそれぞれにあることでしょう。次はこちら、赤井家の両親、赤井勉と赤井メアリーです。あまり語られてないお二人ですが、赤井家にとっては大きな影響力を与えている父親に、現在も MI6 所属の母親、この二人は作中最強クラスの夫婦であることは間違いないでしょう。次はこちら、宮野家の両親、宮野敦史と宮野エレーナです。ここもあまり語られてないお二人ですが、回想シーンを見る限りは普通の素敵な夫婦のイメージです。このブロック最後はこちら、黒羽統一と黒羽千景です。共に怪盗として活躍していました。特に二人が結ばれる話はロマンティックでした。単行本40巻でフォーカスされたのは赤狭博士でした。相手は房江キャンベル、木下さん。二人は40年前に出会います。両思いでありながら、この二人の恋が叶うことはありませんでした。胃腸が結ぶ物語にただただ感動します。単行本70巻でフォーカスされたのはミネルヴァ・グラスでした。プロテニスプレイヤーの彼女はモーリランとの出会いがきっかけでアレスとの恋が進展します。ラブはゼロかもしれないけど、でもゼロは全ての始まり。そこから出発しないと何も生まれないし、何も達成できねえ。これはこの物語では重要なメッセージでした。いかがだったでしょうか？この動画が参考になった方はぜひ高評価をお願いします。ここで話しきれなかったことはまた動画にしていきたいと思います。
皆さんの推しカップルはいましたか？ぜひコメントしてください。何はともあれ、それぞれの恋愛模様が気になります。ご視聴いただきありがとうございました。